どうも、お越しやす。新堀松助ってもんだが。へいへい、そらどうもご丁寧に。新堀様でいらっしゃいますね。風呂は奥でございます。どうぞ。おいでやす。ごゆっくり。新堀松助だ。話は聞いてるよ。この風呂は貸し切りってわけか。ああ、他には誰も入ってこねえ。安心だろ。あんたがサイの風呂や。そうだ。あんたは斎藤はじめ。自己紹介はいらねってわけか。まあお互い知りすぎるのはやめにしとこうや。なかなかいい湯だな。新堀から聞いているだろうが、天然理心流の使い手を探している。ああ、だがその前になぜそいつを探しているのか理由を聞かせちゃもらえねえか。余計な詮索はなしだ。その分金も払う。俺の情報料は浪人者に払える額じゃねえぞ。まあ今回は前金でもらってるがな。新堀からか。そういうことだ。何者なんだあいつは。長州藩の新堀松助。それ以上は知らん方があんたのためだ。そうだ。だがそっちが先に詮索してきたんだ。好奇心がねえとこんな仕事続かねえんだな。まあ分かったよ。さっきのは忘れてくれ。試しに聞いてみただけだ。初めから仕切り直そう。天然理心流の使い手だ。どこにいる。ああ、まず順を追っていくが、天然理心流ってのは唯一紫衛館って道場に伝わる田舎流派だ。その紫衛館の連中が1年くらい前に江戸から京に登ってきた。あんたが知っているのはそこまでだったな。ああ、その後京に入った紫衛館の連中はある組織を作り上げたんだ。ある組織。その目的は幕府を後ろ盾とした京の治安維持。主に倒幕を画策する勤皇志士を取り締まることだ。何それって。ああ、そのある組織ってのは新選組だ。紫衛館の人間が今京で志士たちを切りまくっている新選組の幹部ってわけだ。そもそも新選組局長の近藤勇って男、こいつが天然理心流の4代目宗家でな。近藤を含めた免許皆伝者6人が新選組幹部となっている。副長の土方歳三、総長山並圭介、1番隊隊長沖田総司、2番隊隊長長倉新八、6番隊隊長の井上源三郎、そして8番隊隊長の東堂平介。みんな京で名を挙げている人斬りだ。それじゃあ天然理心流の使い手は今は全員新選組にいるってことか。ああ、京に来た頃連中はまだ田舎流派と馬鹿にされていたが、すぐに大流派の勤皇志士さえ末物みてえに斬りまくった。そこへさらに千人の人斬りが集まったのが今の新選組だ。戦国時代でさえここまでの人斬り集団はなかったろう。
その新選組幹部の中で1年前に土佐へ行った男はいるか。え？そんなの調べちゃいねえよ。それに調べろと言われても難しいな。そいつは新選組の懐に深く入って初めて聞き出せる情報だ。時間がかかりすぎる。そうか。するとあんたが探しているのは1年前土佐にいた天然理心流の使い手ってわけか。どうしてもそいつを探れってんなら相当弾んでもらわねえとな。いや、目的の男が新選組にいるのは確からしい。ここから先はこっちで。ほう、どうやって調べる気だ。ああ、ちょっとお客さん、今貸し切りでさかい。なんだ。いや、わからねえ。すまん、親分、そいつがどうしてもお風呂に入れろ言うて。入り口に貸し切りの札がかかっていたはずだが。そしたらわしが風呂屋に来る前に知らせに来とくんやったな。わざわざ店まで来た客に帰れ言うんか。ちっ、入るんならさっさと入れ。いつまでもそんなもん見せつけてんじゃねえ。ふっ、サイの風呂屋言うのはお前か。とぼけても無駄やで。ちいと調べてもらいたいことがある。何じゃこれ、このダフ、早く水で埋めんかい。おい、どこの大将だか知らねえが、何をそんなにイラついてやがる。何やと。じゃあな。ああ、待てや悪い。誰がイラついとる言うた。もう一遍言うてみ。誰がイラついとるって。手を離せ。遊びじゃ済まなくなる。へえ、望むところや。おい、少し騒がせ。ったく、参ったな、こりゃ。一丁暴れとるか。何もいい。そいつはこっちのセリフだ。おい、冷た。お
前らいい加減頭冷やせ。続きがしたきゃよそでやるんだな。おい、なんだ。これからいっぱいおごらせてくれ。おごられてやるよ。へえ。大した羽振りだな、あんた。せやけど、男にはめったに怒らんで。せやからわしは、あんたを気に入ったっちゅうことや。あんた、国はどこや。身の上話をするには、まだ酔いが足りねえ。アホか。わしより飲んどるやないか。あんた、サイの風呂屋に踊ったが、何の情報交換や。そこまで話す義理はね。それよりあんたこそ、情報屋に仕事頼みたかったんじゃねえのか。ええ、あんたと殴り合うたおかげで頼み損ねてもうた。そや、わしが買いたかった情報が何やったか話したら、あんたも話すか。いや、そいつはごめんだな。ま、ええわ。別にわしの方は隠す必要もあらへん。わしの欲しかった情報は、新選組局長近藤勇についてのすべてや。何？あいつはほんまムカつく男やで。あの何もかんも見透かしたような目。あんたが古屋で言うた、わしのイラつきの原因があいつやったんや。あったのか、近藤勇に。おう、おうたで。あんたと古屋でおうた、ほんの少し前や。あんた知っとるか。近藤は百姓上がりのにわか侍や。それが剣を取った途端、なんたらいう流派を継いだっちゅう。天然理心流だ。ああ、それや。そのにわか侍が目合わせただけでこのわしに汗かかせよった。今日はおかしな日や。近藤といい、あんたといい、強い男にやたらと会う。あんた、どこで近藤勇に会ったんだ。なんや、あんた、近藤に会いたいんか。相手は幕府お抱えの人斬り集団や。その局長ともなれば、簡単に会うことはできん。せやけど、手がないこともないな。なんだ。無理やり新選組の屯所に押し込むか。それとも、新選組に入るか。せいや。なら、あんたはどうやって会いに行った。わしは近藤に会いに行ったんとちゃう。向こうから会いに来たんや。なんだと。あんた何者なんだ。やっと聞いてきたな。せやけど、わしはもう酔うたで。
酒の次はそろそろ女や。あら、今日の女子はいい。今で育った国の女子とは大違いや。もう先生、宿すえ。おいどんな、薩摩藩軍部役をしちょる西郷吉之助でごわす。薩摩の西郷吉之助。ほな、いずれまた。ご存知ですか、薩摩藩いうところはあの西郷先生の一声で舵を切らはりますえ。ああ、その分敵も多いお人やさかい、わざと大阪なまりでしゃべらはるし、めったなことで名乗らはりまへん。お客はんは先生にたこを買われはりましたな。何万だぶ何万だぶ。お役人はまだ来てへんの？新選組がやったんとちゃうか？それやったら近くにおるやろ。やっぱりそうぜよ、わしじゃ。俺、土佐の島田雄平。恩師、今日に来ちょったかい。島田雄平は口の軽い男じゃったき、面倒を起こす前に始末する必要があったがです。お前が島田をやったのか。だが、わしは敵じゃありませんよ、龍馬さん。あんたとやり合うつもりはないき、今夜ムクロ街に来ていただけますか。ムクロ街、場所は寺田屋の人間に聞けばわかります。俺に何の用だ。来れば分かりますき。では。
あ、あかんやつや。ちょっと、ダグ、気ぃつけや。まあおかえりやす。今日はお早いこと。何とでも言ってくれ。それよりお寮、ムクロガイを知っているか。ムクロガイ？あそこは無宿の巣窟や。無宿の巣窟？地元の人間どころかお役人もよう近づかん。お尋ね者やら無宿人の吹き溜まり。
なんや、そこら中に身ぐるみ剥がされた死体が転がっとるいう噂や。今から案内を頼めるか。近く待てていい。あんた話聞いとらんかった？あないな場所誰も近づかん言うとるやないの。お涼ちゃん、ええよ、俺が案内するわ。どうせあそこは俺が船出さないからへんし、なったら遠くから見てすぐ引き返せるさかい。ああ、頼む。もう、うちは知らんよ。おな、お客さん、準備ができたら声かけてくれまっか。それとももうよろしい？ああ、大丈夫だ。ほな、船の準備してきますわ。せやけど、アンさん、ムクロガイなんかに何の用でっか？お呼びがかかってるんだな。お呼び？ほな、やっぱり遠くから見るだけですまんのでっか？ああ、人に会うことになって。ま、そんなとこや思ってましたわ。そういや、なんでムクロガイって呼ばれてるか知ってまっか？ほんまは六門町っていう土地なんですけど、かなり昔に落外で一番大きなお寺があったらしいですわ。そこに高名なお坊さんがおったようで、不治の病にかかったもんや夜逃げしたもんを大勢世話しとったようです。それから数年後にどうやら流行り病がそこで見つかったようで、お寺の住人みんな土に埋められたらしいんですわ。実際あそこの土掘り起こしたら山ほど骨が出てくる。そんで通称ムクロガイって呼ばれるようになったんですわ。今じゃ無法者のたまり場です。アンさん、長いはせん方がええで。そろそろ見えてきましたで。手間かけさせたな。お帰りはどうなさります？なんとかする。あんたは帰ってくれていい。へい。やろう、いかさましやがった。持ってるんやろ。なあ、
なんかくれや。ええやろ。ここに何の用だ。有賀に置いてけや命は勘弁してやってもいい。腰の門を捨てろ。俺は坂本龍馬だ。編笠の男に呼ばれてきた。孫男はわしの客勢よ。なるほど、お前だったのか。いいぞ。兄弟も一緒ってことか。さあな。いいぞ。久しぶりぜよ、筆頭。1年前のわしとは一味違うき、よう見ちょれ。1年前の剣とは殺気が違う。土佐抜けてから大勢斬ってきた。
ということですか。さあな。何の真似だ。今のあなたをこの目で確かめる必要がありました。1年ぶりに会う人間をそのまま竹地先生の元へは通せませんき、ご無礼をお許しください。やっぱり兄弟もお前と一緒に今日に来てんだな。ええ、ですが今の先生は例の新選組にしつこく狙われる身、人目をはばかっております。兄弟はどこにいる。このムクロ街の一番奥で筆頭をお待ちです。案内しちゃもらえないのか。ええ、わしは今もあんたが嫌いですき。ふん、なるほどな。そうだよ。え？そうだよ。
勇者。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。Oh!
ないな。ここで人生終わりじゃない。毎度。兄弟なのか。よう、見違えたな。ああ、伊蔵が試すような真似して悪かったな、龍馬。今京の町で人に会うのはえらく用心がいるんだ。いや、それより兄弟はいつ京に。何言ってんだ。お前が来るよりずっと前からだよ。おっと行け龍馬。お前と飲むのも久しぶりだ。今京にいるってことは、まさか兄弟も土佐を脱藩したのか。あれから土佐で何があった。おやっさんが死んだあの日から。まず言っておくが、俺は土佐を抜けたわけじゃない。それどころか身分を格上げされたんだ。格上げ。ああ、今の俺は土佐藩京都留守役だ。白札格子から上司に格上げされた上でな。あんたが上司にだと。全ては一年前、お前が土佐を抜けてまで俺を救ってくれたおかげだ。金の塔は生き残り、それを後ろ盾に俺はあの土佐の老人たちと手を組んだ。何？それじゃ兄弟はおやっさんを殺した黒幕かもしれない連中に頭下げたってのか。ああ、そういうことになるな。聞いてくれ龍馬、今重要なのは土佐だけのことじゃない。俺は日本全体を変えなきゃならねえと考えてる。つまり倒すべきは土佐藩よりもそのさらに上で階級試合をする徳川幕府だ。幕府を倒す。ああ、それが俺とおやっさんが目指した先にあるもんだ。だから俺は
土佐の老人たちに下ってまでこの京に来た。龍馬よ、これから時代を動かすにはやはり帝のいるこの京だ。幕府を倒そうって勤皇の志士たちが日本各地から集まっている。彼らは帝を中心として倒幕勢力を増やそうとしているんだ。それこそが勤皇なんだよ。兄弟は本気でそんなことができると思っているのか。ああ、だが俺だけじゃない。おやっさんもできると考えていた。徳川300年の階級支配は衰え始めている。黒船の脅威が日本中の勤皇志士を奮い立たせたんだ。今しか幕府を倒す機会はない。俺はなるよ。今日に来て以来倒幕に向けた朝廷工作を仕掛けてる。おかげで幕府は俺を見つけて殺そうとは一気だよ。それでこんなとこに隠れてんのか。まあな。だがそれより龍馬、お前はこの一年どうしてたんだ。俺は今もおやっさんを切った覆面の男を探している。あの時のあいつの剣さばきを手がかりにしてな。あの剣の達人だったおやっさんを切るほどの腕、そのくせ主だった大流派にはない剣筋、それでたどり着いたのが天然理心流だった。天然理心流。江戸近くの司令官という道場でのみ伝承された流派だ。使い手はそう多くはない。そして今日その流派の人間の所在が分かった。どこなんだ。新選組だ。新選組局長近藤勇が今の天然理心流宗家だ。新選組だと。それじゃあの近藤勇が土佐まで来ておやさんを殺したってのか。いや、天然理心流の使い手は近藤一人じゃない。新選組幹部の大半が天然理心流の使い手なんだ。俺はその中に例の覆面の男がいると見ている。なるほどな。だから俺はそいつを見つけ出すために新選組の懐に入り込むつもりだ。なんだと。龍馬、お前は何て言った。俺は新選組に入隊する。お前、自分が何言ってるか分かってんのか。もう決めたんだ。情報屋を使って調べられることは全部調べた。この先覆面の男を追うには他に手がない。ダメだ、危険すぎる。お前は俺と一緒にいるんだ龍馬。今の俺の力ならお前が土佐に戻れるようにもできる。もうこれ以上おやっさんを殺した犯人を追う必要はない。復讐は忘れろ。それに新選組に入ったとしてどうやって覆面の男を特定する。顔もわからん、声もわからないんじゃどうしようもねえだろう。一度は命をやり取りした相手だ。そいつと生き死にかけて切り合ってみりゃわかるはずだ。何意地張ってるんだ龍馬。考え直せ。金の堂に戻って俺と一緒におやっさんの志を引き継ぐんだ。おやっさんだってお前にそれを望んでるはずだ。おやさんはお前に言ったはずだ。俺と一緒に土佐を変えてくれと。言いたいことはそれだけか。たけしさんよ。龍馬、
どんな理由があろうと、俺はおやっさんを殺したかもしれねえ奴らと組む気はねえ。なんだと？あんたは目的のためなら誰とでも組んで、どんな手でも使うってのか。龍馬、土佐を変えるにはまず幕府を倒さなきゃなんねんだ。一介の豪士がそれをやるには手段なんか選んじゃいられねえ。そんなこと土佐人のお前ならわかるだろ。そんな話してんじゃねえよ。死んだおやっさんに胸張って土佐変えるために頑張ってますって言えるのかって聞いてんだ。どうなんだ、答えろ。俺はおやっさんに胸割れるさ。何恥じることなく堂々とな。何だと。逆に聞くか、お前がしてることはそんなに誇らしいことなのか。龍馬、今さらおやっさんを殺した犯人を見つけ出したとして何になるんだ。そんなことをしておやっさんが喜ぶとでも思ってんのか。そんなことだと。ああそうだ、おやっさんはな、新しい時代を託すため俺たちを導いてきたんだ。自分が死んだ後の復讐のために俺たちを育てたわけじゃねえだろ。違うのか龍馬。意地になるな。俺らがすべきことはもっと他にあるはずだ。じゃあ忘れろっていうのか。あんたはおやっさんを殺した奴のことはもうどうでもいいっていうのかよ。俺だって忘れられるわけがないさ。だがもっと大事なことがあるというだけのことだ。今度会うときには兄弟って呼べないほどあんた遠くに行っちまってるかもしれないな。龍馬、俺はあんたみてえに人間が器用にできちゃいねえ。おやっさんが誰になぜ殺されたのかをどうしても知る必要があるんだ。それが分からない限りほら一歩も前に進めやしねえんだ。土佐を脱藩して1年、坂本龍馬は今斎藤はじめ偽名で京に潜伏し、覆面の男を追い続けていた。手がかりはただ一つ、東洋を殺した剣、天然理心流。やがて龍馬はその使い手が三風呂と呼ばれる新選組の古参幹部たちだったことを知る。すべては吉田東洋の仇を討つため、苦悩の末龍馬が選んだ道は斎藤をはじめとして新選組へ潜入することだった。たとえそれが兄弟との絆を断つ決断だったとしても、ちょっとどないしたん、大声出してお客さんがびっくりしてしまうやないの。
おかみさん聞いてえな、はじめさんが新選組に入るなんて言うとんのよ。え、それほんまなん？ああ、アホやね。ほらみ、毎日ブラブラしてはったくせに急に何のつもり？新選組ってのはえらく羽振りがいいって聞いてな。見入りはいいし、組の名前を出せば随分融通が利くらしいじゃねえか。まあ確かにそうらしいけど、それにあそこは老子の集まりだ。腕さえ確かなら身分も関係ない。俺が宿代を稼ぐのにうってつけだ。何言うとるの？あんた宿代のために人切るん？身風呂になんかなったら飽きまへん。身風呂？新選組のあだ名や。昔は身風呂押し組っちゅう名前で暴れ回ってたんや。身風呂押し組。身風呂の野良犬はカモも食い殺すってな。よう噂されたもんや。なんだそれは。なんや、そないなことも知らんの？身分の老子組には最初局長が二人おったな。今の局長さん近藤勇ともう一人芹沢かもいう人。その芹沢さんが近藤勇の一派に殺されたんやって。身内のいざこざか。近藤勇と芹沢かもはどっちが偉いかでいつもいがみ合うてたらしいわ。それで近藤さんは芹沢派の全員を殺してしまったんやと。八つ咲きにしてな。ほんまおっかない話やで。相当危険な連中のようだな。連中は腰に大小刺しただけの野良犬やさかい。はじめさんぼーっとしとるからな。あんたがもし新選組入ったら早死にするだけやで。なあ、あんな野良犬たちの仲間なんてやめた方がええって。野良犬か、随分と嫌われたもんだな。それにうちのお客に新選組がおるなんて噂立ったら誰も寄りつかんようになって商売上がったりやわ。そもそもはじめさん剣術なんてできるん？ま、そこはそれなりにな。じゃあ行ってくる。ちょっとはじめさん。なあ、働く気になったんはええけど、もっと普通の仕事でええやないの。悪いが、もう決めたことだ。あんたらには迷惑はかけない。はじめさん、これ以上話しても時間の無駄だ。あれで結構頑固なとこあるんやな、はじめさんも。